なのこの重い空気おは。兄ちゃん、いや、よせ遊よ。ぼう。よせよ。お兄ちゃよせよ。スん。カーさん、早く来て、スカーさん！ お前ってなりますよ、そおれ。前って言った。2年前に何をしたーつ。妻がいなくなったのは2年前だね。あそこのシーン大好きなの。あの話は確かにいい話。ちそんょっなと鬱バカ展開ですけどね。そんなバカな。開幕から結構重い話が続きますからね。続くよ。だ最初からあれっも嫌て本だ。来そんなもんじゃない？そうなんですよね。結構きついんだぜ。生い立ちもそうだし、やっぱり。そんな禁忌に触れたいんですか？待って、錬杉金術っさん。てそういうイメージだ よ。まあ確かもともとに。作れないものを頑張っそうてです作ろうとする。ね。金って作れないって。そうですそれね。みんなが頑張ってらっしゃる結局禁忌のことだったって。そう作れですないものね。は作っちゃいけないんだっていう。まあそうですね。金をね、作って大金持ちにとか、ちょっと確か下水話ではあったりとか、どっちかっていうとこれ、小野くんのね、下水分野に近いんですけど、錬金術ね。小野くんの錬金術の話じゃない。錬金術。まあ、できれば手出したくないジャンルだよね、これ確かね。に怖いものです怖いが、ね。福井さん、やっぱチョッパーで出てて、あと今、モルガナも、ペルソナ5も一緒なんで、割とご一緒するんですけど、なんかキャラよりも萌えキャラみたいなところがあって、今日も、どうしよう、ああ、我慢しよう、どうしようって言いながら、差し入れゾーンのチョコレートをバクバク食べてて、食べてんじゃん。天使、結局食べてんじゃねえかよって周りに使われて、どうしよう、かわいい。どうしようって。本当にキュートですね。ああ、食べちゃった、どうしようって。話しやすい人ですしね。優しかった。人格者じゃねえか、飛んだっていう。そりゃ、ペルソナの生放送で俺がトゥーハートのキャラがいても笑って許してくれるよ。あの時は冷や汗かきましたね、俺。俺もまだどっちか分かんなかいから。そういうの気にするタイプか、許してくれる方か。許してくれる方だったの。ああ、ぶっこんだって思やるしかねえ。ああ、すいません、ぶっこんやるな、今だでも、モルガナもほんと可愛いから、だってみんなで、ああって手を挙げるとこ、だって一匹だけ前足が出るんだよ、だって。手で。で、ユースケの歓迎会だって言って鍋食べるときに、おい、早く俺にも取ってくれよって言って、ほら、人がよそわないと猫の前足だから、鍋よそえねえんだよ。つか鍋食うんだなっていう。くっそ可愛いぜ。猫好きにはたまんないですよ。うちはどうだって言われたときに、悪くないってセルがあるんだけど、なんかテストで、杉田さん顔にやけてませんって言われて、すまん、猫がいるとどうしてもなって、猫じゃねえって言ってああ、俺だけのために今出たと。完璧。パーフェクト。ベテランってすげえなって。ジョージさんが、あれなんですよ、アニメに不慣れな頃からずっと、ちょっと兄弟とかも長くやり、隣でいつも、口、あ、ぼ、僕、あの、あ、べ、え、ブレス、あ、こことここですよ。すげえ。ずっとやってたら、なんかそういう感じになっちゃった。そういう距離感がね。世の中教えてたんだ。すげえ。すいません、どうすれば。でも、いつもほら、全員の分ね、私ね、撮ってるから、ね、自分の分じゃなくて、全員の分のブレスとタイムとバイクの位置を全部取ってるから。ついたこのキャラは加工するんだから、かぶっちゃダメなんだ。かぶる、かぶる、え、あ、セリフをこう割って入っちゃダメってことなんですかって言って、大抵のこと習ってんの俺。そうじゃないですか。大抵だから俺が辛いアニメとかに、労力の高いアニメ入ることが多いのね。だからいいな。でもあれだよ、別に必要ない人に言ってるんじゃないよ。困ってたり、こっちは困って、あ、誰かってなった時に、あ、そこは左になってたので、その人が別なので、そこ開きますよとか。頼りがいがあるわ。本当だよ。こんな師匠欲しいわ、俺も。やめなさい。やめなさい。やめなさい。本当だよな。そんなんです。コンビニに行った時のことですが、小腹が空いていたので、店内を物色中、えらく挑発的なポップが目に留まりました。食べ応えあるだろ、デブ。って書いてあります。え？おい、なんだこの店はと思い、もう一度読み直してみると、食い応えがあるピザと書いてありました。おお、なるほどな。ああ、どうやら痩せろっていう神のお告げだったようです。なるほどな。ひげか。え、ほんと挑まれたら向かっていかないと。おっとっとっとい。おっとっとい。行こうよ。なんで行かねえんだよ、そこで。男気。とおっしゃっておられる。男気。男気。行こうよ、小腹減ってんだろ。食べ応えのあるピザ、行きてえな。挑戦メニューだな。だけど、ほら、例のあの、海鮮丼の店、俺の好きな。あれ、秋葉と新宿にあるのかな。そうそうそう。あと渋谷にあるんですけど。それで、びっくり丼っていうのがね、6人前あるんだけども、味噌汁も6人前来るらしくてね。え、6人前の味噌汁を。時間
制限が厳しいんだよね。どう処分しろって20分って書いてある。早いの無理だな。そうそうそう、ゆっくり食わしてくれよっていう、ね、だから結局そのびっくり丼失敗時ぐらい払うお金ぐらいなんかすごいいろいろトッピングし始めてもう1500円ぐらい足したらこのびっくり丼失敗時の値段ぐらいなんじゃねえかみたいな、結局乗せられちゃうんだけども。ゆかのさんはどうぞ、食欲の方は最近衰えてないですか？特によくわからないですね。デフォがこうだから、上限とかじゃ、上下じゃないんだよ。いや、そんなにないですよ。いや、さっき早いのは無理だなってボソッと言ってたけど、早くなければ大丈夫なのかって。あ、そうですね。早いのどうも苦手みたいですね。早いのは苦手。そう、もうちょっと時間に追われるのはちょっと苦手です。孤独のグルメタイプですね。あの、タクシーで許せないことがあって、タクシーの小さいテレビで、巨大穴子丼を食すってやつがあって、なんか3分の1も食わないうちに、さっさとリタイアする女がすごい許せない。それは良くないな。食えないのになんで頼んでんだよ。持って帰ってもお前のチャンネルとかどうでもいいんだバカ野郎だっていつもタクシーの中で憤慨してるんだよ。ええー、かっこいい。だって、スケットダンスアニメ出てた時に、ずっと矢部っち、矢部まさしさん一緒だったのね。ずっと矢部さんって呼んだ回数よりもザキって呼んだ回数が多かった。そんな勇気あんなぁ。ザキザキって言って。さっきだ、ね、だって、スケットダンスのガヤ、多分俺ザキって何回言ったか分かんないから。そんなにザキって言っちゃった。ザキ死ぬなザキ取る方困ったでしょうね、それも。学校のガヤなのに。もう何言ってたこの一つ。とにかくザキって言って。だろう、山崎って言った。で、山さんが全部ザキで返してくれたよ。うるせえバカ野郎って言って。ザキいいキャラでしょ。探したい、楽しそう。多分ね、ガヤだから乗ってないと思うよ。ああ、そう。まんま乗ったらやばいもんだった。確かに。乗せるわけにいかないでしょ。画面の隅に書かなきゃいけないですよね。そうそうそう。最近は魔法科高校の劣等生のガヤで、まあ、とにかく知ってる人の名前を言う。え、ガヤってそういう感じでいいんですか？なんか適当に盛り上がってるとか、ざわざわしてる声だけだから。へぇー。言ってんのつまんないのよ。だから、いろんな会話で、で、会話のパターンなんてすごい限られてくるのね、みんな。テンプレ通りのことしか言わないから、俺はすぐ、でさーっていう始まってこうね。おい、木村って言い始めて。いや、ダメだな、それ。ガヤでやっちゃダメだな。そうやると、あっちで中丸くんがすごいいい顔でこっち向いてくれる。巻き込んでいくのか。巻き込んでいく。最近気になるコンビニ店員が。ああ、可愛いよな。だって、あの、ポイントカードはありますかって言われて、この間はご案内をいただいたんですけど、まだ部屋にありますね。ここで作れますよ。ください。あの時のスイダーさん、本当に肌から見てて、うわって思いましたよ、俺。どうして？だって、店員、まあ、ポイントカードの話を振ってくるじゃないですか。普段絶対スイダーさん言わないじゃないですか。なんかもう、詳しく聞かせてくださいみたいなこと。なんか、やたらといい声で。あ、はい。持ってないんですけど、どうなんですかみたいな。めっちゃいい声で。違う。ねえ。え？ポイントカードとは何でしょうか？そう。なんかいい声で、ものすごい話しかけて。詳しく教えていただけるとありがたいです。俺、隣でうさみちゃんみたいな目になるってことだよ。ああ。ひどいなぁ。熊吉くん何いらしてるの？やかんしよ。でもね、ちゃんと横に並んでる客とかいないこと確認してさ。どうすればサッチャンみたいな M になれるかという質問です。どうすればっていうわけは。私修行しましょう。修行？修行しましょう。どのような？そうですね。どうしましょう。やっぱりここは、やっぱりあの、素敵なあの方に来てもらわないとダメかな。ちょっと、完全に振られたぞ。あの、来てもらっていいかな。杉田の S は佐渡の S。ウェーイ！素晴らしい DOS。いや、ド S としてじゃあ回答してやるよ。お。この質問に対して、答えないことが S。てめえはそこでずっと悩み続けてりゃいいんだよ。へへへへへ。あんた、さすがだよ！うるせえわよ！こういう感じです。こういう相手の方を見つけてください。これで解決なんだ。もう解決いいです。ということです。わかりました。ありがとうございます。あなたの方を見つけになってください。僕だって鬼プロダクション所属の綺麗な声の人になんかこう、すごい蔑まれたいですよ。杉田くんって本当気持ち悪いよねみたいなこと言われた時に、あの、すっごい嬉しかったんです。M じゃねえかド M じゃないか。すごい嬉しかったんです。なんだよもう。神谷さんはどんなサインを書かれますか？そして二人は誰かにサインをもらったことありますか？という。サインってさ、杉田くん自分で考えた？僕はい。あ、そうなんだ。はい、僕なんかさ、それまでなんかサインお願いしますって言われた時に、普通に、こう、なんか、あの、なんだろう。こうやって書いてたのね、紙にあって、はい、アルファベットで、はい、あの、要はさ、絵を描いたときに、
あの右下の隅とかにさ、この人が書きましたよみたいなことサインをするじゃない、はい、あんな感じで返したの、あの高校時代にねとか返した時の名残で、でもそれじゃダメだ、神谷って他にもいるからちゃんと考えなさいっていうふうに言われて、マネージャーが考えてくれたのが今書いてるやつなんだけども、まあもっとなんか硬かった印象があるんだけども、それをなんか自分で崩していって今の形になったっていう感じなんだけども、でも基本的に分かりやすいよね、だって読めるでしょ。そうですね、うん、僕なんか杉田しかないので、うん、あれ何、杉田しか書いてないの、杉田です。あ、田なんだ。あ、そうなんだ、へえ、これしかないので。杉田くんはあれだよね、必ず台本に書くよね、はい、ね、自分のね、はい、誰のかって分かるよね。そうです、杉田だったんだ。そうです。あーで、田なんだ。あ、特徴が出ますよね。うん、誰かにサインをもらったことがありますかってありましたけど。あ、これはですね、はい、僕はCD とかをいただくたびに、はい、その方にサインをもらってるんですよ。あ、そうでしたね。だから、ファンの方が聞いたら怒られそうですけど、水木奈々さんのですね、奈々ちゃんのベストアルバムにサインをいただいてもらったり。羨ましい。羨ましいでしょ。羨ましい。ああ、羨ましい、羨ましい。カホですね。はい、そうですね。あとですね、これかなりレアだと思うんだけどね。小杉十郎太ちゃん。かわいい。小杉十郎太ちゃんがですね、アルバムを出された際にですね、はい、ああ、じゃあ十郎太さん、僕もサインくださいって言ったら、おお、いいよ。って、サインくださいましたね。じゃあ、そういうここ。って言って。杉田くんは持ってる、それ。僕ですか？僕は近所に土曜ワイド劇場の撮影が来た時に、松平健さんのサインが。すげえじゃん、それ。小学校の時、うん。僕のヒーローはやっぱ吉宗だったんで。うん、やべえ、あ、上様が来るだってって。あれ、でもちょんまげがないって思って、小学生心に。ああ。あれ、なんでなんだろうって言って。上様、サインくださいって言って。あ、いいよって言って。え、くれたんだ。へえ。白いでかい車で帰ってきました。うん。うわ、それいいね。